説明したんですけども、その両方を組み合わせて解析することができます。でこれは一つの計算の例なんですけども、まず圧電の計算をしてやった後、その後音波の解析を自動的にやるんですけども、そうするとこれが超音波センサーなんですけども、それから出てくるその音波というのが計算できます。これが非常に簡単にできます。非常に簡単にできて、ポイントを言いますと、これ空気とそれから圧電体と両方をモデリングしてあるんですね。で、連成解析両方をモデリングします。で、解析条件の選択というところで、圧電解析と音波解析両方をチェックします。で、それぞれのボディについて、これボディ属性ですね。オイラー角を指定したボディ属性ですね。それは方向だけでなくて解析領域っていうのをしているんですけども、どのボディを音波解析で使って、どのボディを圧電解析で使うかっていうのを指定します。さっきの例ですと、こういう固体の部分は、圧電解析で使用しますと。その周りに空気を作るんですけども、空気の領域は音波解析を使用しますということで、ここでチェックで分けるんですね。で、そうやって、それで終わりです。それだけです。それだけでして、で音波解析の場合はここの音源の圧力をいくらにするとか、音源の速度をいくらにするかっていうのを指定しましたけれども、そこのところは一切指定する必要はありません。圧電解析をした後、この空気と接する部分の速度っていうのはもう分かってますので、それを音波解析の方に自動的に引き渡すようになってますので、そこのところは設定する必要があります。ということで、この連成解析も簡単にできます。